今日はありがとうございましあた。りがとうございました。いかがでした？なんかね、不思議な臓器の音でしたっけ？そうです。臓器の音が宇宙船の中にいるような、宇宙空間の中の宇宙船にいるような、なんかビーンとかボーンとかそうですね。不思議な音、まだ聞いたことがないような音だと思うんですけれども、はい、でも臓器の音なので本当に体の中で起こっていることなので常にね、だから嫌な思いはしなかったと思います。しなかったです。気持ちよかったです。心地よかったと思います。それで初めにベッドで寝ていただいた時に、ちょっと体が曲がっていたんですね。それを直して、そしてチャクラの位置を確かめて、チャクラからのエネルギーのズレっていうものを直していきました。ただ1回でどうのこうのっていうのは多分ないと思いますけれども、一番初めに言えるのは今日絶対にゆっくりぐっすり寝れるはずです。楽しみにしてください。あ、やだ。起きれますかね。それはね、さっぱり起きれると思います。目覚めも。はい、これをやられて眠剤とか飲んでる方もなしでぐっすり寝れてる。もう本当に今日はぐっすり寝れたっていう方が多いですね。はい。あとこれです。はい、こちらですね。これは先ほど、きょんちゃんのやつで転写したものです。それでこれはただ一人きょんちゃんのものなので、それを持って帰っていただきます。でこれはですね、この辺まで飲んだらまたいつも自分が飲んでるお水で足してください。そして振る必要はありません。振らないでもすぐパッと転写されますので、自分の転写水になります。これを飲むことによってまた体が整っていきますので、これは結構お家でメンテナンスするのには力のなるお水ですので、楽しみにこれも飲んでください。普通の水道水。そうですね、水道水でもできればペットボトルで買っていただいて、それの方がカルキとかがないので、カルキがない方が、の方がいいと思いますね。わかりました。楽しみです。飲むの。飲んでください。グビグビって。ありがとうございました。すいません。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。